が終わる悔しさを夜の街にぶつけても報われないし向こうの心慰められても虚しいだけ輝く真夏を待ての日陰にちゃんと引きつけてラブリーな立ち止まらないで夢の登録果てしなく終わりのない駆け引きさラブリーな立ち止まらないでキャンディーミルクの活動休止ライブにようこそ来てくれました。ありがとうございます。ちょっとしばらく会えない俺の愛するメンバーを紹介します。まずはドラムスだ。普段はバチというバンドでロックンロールやってます。かっこいい俺の愛するドラムス紹介します。タッチそしてベース俺たちの最高の兄貴、普段はジャムというロックンロールバンドやっています。愛してますよ。みんなニャーってやってくださいね。ニャーって。はい、じゃあいきます。俺の愛するベース次にニャーそしてお待たせいたしました。この人がいないとこのキャンディーミルクはありません。俺の愛するギター、ハリケーンという最高のロックンロールバンドのギター弾いてます。紹介します。俺の愛するギタージェリー。私ですが、キャンディーミルクが終わったら、明日からただの唐揚げ屋に戻ります。道の駅市川に火木日出店しております。よかったら皆さん来てください。ボーカルカツロックです。よろしくお願いします。すいません皆さん本当にみんな優しい。よ。ありがとうございます。じゃあ今日は皆さんのために、台風の中来てくれた皆さんのために一生懸命歌わせていただきます。次の選挙はカズロックと書いてくださいね。ワン、ツー、ワン、ツー